祈りします。天の様、あなたは私を共にこの場に集めてくださったことをありがとうございます。これから、第7礼拝の時を持ちます。生ける神の主を豊かに導いてください。イエス様のお名前によってお願いします。アメン。どうぞお立ちください。Yeah.
なた方がやろうとしていることではなく、私があなた方に語ることをなしていきなさい。それが単調なことであったとしても、あなた方が忠実に歩んでいくときに、私のときにこの大きな働きと恵みに結びついていくのを見るであろう。さらに新しい年をこの迎えて、主のこのご計画というのは大きく、この進んでいく年が見れます。特に新年度においても、このインターネットの働きを通しても、神のこの栄光なる御業というのは、この大きく大胆に進んでいくとしか言われます。さらに忠実に一つ一つのことを丁寧に対応していきなさいとおっしゃされます。働きを進めるのは私であり、成就するのは私であるとおっしゃされます。従いなさい。従う者を通して私は栄光を表そう。特にこのインターネットの働きというのは、この人々の考えでもって計画を立てたものではなく、神の言葉が与えられて始まったこの働きであるとしか言えます。故にこの霊的な働きであり、祈りの土台のもとに神のこの計画は成就していくとしか言えます。あなたは私の働きの現れと栄光の現れをその中で見ていくであろう。特にこのIT 産業のこの動向というのは、さらにこの世界においても進んでいきますが、その動向に追いついて、主はこの神のこの福音宣教の働きをこのインターネットを通して進めるとしか言われます。主よ、あなただけ。言葉がポイントとなると知らせます。それは私の言葉によってあなた方は歩み、言葉によって進んでいきなさい。この世界の中で最もこの弱い立場にある、この貧しい中にある孤児の方々のために、主はこの主の十字架の教会を土台とした個人の働きをさらに推し進めて立ち上げていくとしか言われます。さらに信仰の歩みを全うし、私の技を全うしていきなさい。
世界のあらゆる種の示される地に個人を設立していくのはこの召しであり、主はこの具体的に必要なこの信仰の歩みをするときに人材、経済、この必要な法律 の, この専門家などを与えて道を開いていくとしか言われます。さらに私の技は大きく広がるであろう。多く の, この弱い立場の者たち、特に貧しく弱く社会から見捨てられそうなこの子どもたちを助ける働きを主はこの主の十字架の群れに重荷として与えているとしか言われます。 See his glory。聖餐式を行います。聖餐式とはこのイエスの死を告げ知らせるものであります。この教会ではどこの教会の方でも、それがまだ洗礼を受けられておられなくても、イエスキリストをご自分の救い主と、信じ告白されておられる方々にはこの式に加わることをお勧めしております。また、今インターネットで共に礼拝に参加されておられる方々の中でですね、聖餐式に加わりたいと思われる方はご自分でパンとブドウ酒あるいはブドウジュースを用意してくださって、そして参加していただきたいと、こういうふうに思います。聖餐式のためにお祈りをいたします。天の様、このパンとブドウ酒またブドウジュースを豊かに祝福してください。またインターネットの方々のパンとブドウ酒またブドウジュースを豊かに祝福してください。私たち人々に恩賜と恩知の恵みを表してください。主はあなたの皆をあがめます。イエス様のお名前によってお祈りします。アメン。それではしばらくの間共にお祈りしたいと思います。もしこの中に罪がありましたら、それを神様に告白しておいてください。これの祈りをイエス様のお名前によってお祈りします。アメン。
イエスはパンを取り祝福して後これを先からに与えて言われた。取りなさい、これは私の体です。共にキリストの体です。イエスは彼らに言われた。これは私の契約の血です。多くの人のために流されるものです。キリストの血をいただきましょう。それではお願いします。天皇様、この聖餐の恵みをありがとうございます。イエス様の名前によってお祈りいたします。アメン。それでは献金の時を持ちます。